辺結構あれだな。あ、いけそうじゃんこの辺。仕切りだな。ただ何にも考えず行動してるわけでもないのに、やることなすこと全て否定する。手に入れた力でねじ伏せる。俺たちが何を考え、俺たちが日々何を求めているかも知らずに、あなたはテレビの中で正論を押し付ける。今日もまたメディアじゃ偉そうに上から発見派手な行為、聞き飽きたぜもう嘘の綺麗事、根本から変えろよ姿勢ごと。どこに捨てた若い日の心、顔は笑って真っ黒、懐正論しか言わない大人に勝つ。今こそ目線同じ大人に立つ。いつの時代も若者集まる、その力この世を変える。軽々上からじゃ見えないものばかり動き出してる、確かにこの辺りなのに臭いものにはふたふた。メスラしてを出す、まだ脱がすか。頭カチカチのままで足りない、あなたの未来とやらこの先です。考えず行動してるわけでもないのに、俺たちの声も願いも否定する。一部だけのことと決めつける。俺たちが何を訴え、俺たちが今何を伝えているかも知らずに、あなたはテレビの中で正論を押し付ける。またお高いところから振りかざす正論、地と名誉を守るためだけの言動、堂々という割に即行動示せず、いざという時に逃亡。それで正義の味方が呆れた、いやはやあるだろう。誓う者の味方が権力欲に溺れてまだ目立ちたいの。これ以上何目指したいの。青年がどうだ、若いからこうだ、メディアからの正論横断。近頃の若者はという、大人がその若者を作った。そこのあんたが頭でっかちで知識あるが知恵ない、そこからじゃ全ての真実は見えない。もう気づいてるからくり見抜いてる、少しでも変えてく。